ポジショニングと体の向きは何によって決まりますか？ボールの位置。お、ありがとう、正解です。はい、1個目はボールの位置。ありがとうね、和也。まだいける？まだある？ボールの位置、まあ、打たれた位置ね、ボールの位置。うん、はい、いいよ。はい、3つ目の要素はゴールとの距離です。ゴールとの距離。まあ、ボールの位置がゴールとどれだけ離れてるか、ゴールラインとどれだけ離れてるかっていうところですね。この大体3つの要素が、まあ、ある程度分かると、大体のシーンは説明できるようになると思います。まあ、今回はこう、ざっくり言っていくので、この例えば本当だったらボールの位置で一つ単元をこう一つずつやテーマをやっていくと思うんですけど、まあ、今日は紹介程度にバラッてやります。 OK ですか？どこが正しいポジションですか？真ん中。どうして？ボールが真ん中にあるから右にも左にも対応ができるよ。ああ、そうだね。で、リトリートラインって言います。はい。リトリートラインね。リトリ。聞いたこと。左右のバランスが同じになるように、この上に立てばいいですね。上に立てばいいですね。で、じゃあ仮に、じゃあボールがこっちにあったとしましょう。45度。ボール、これボールね。どこに立ちますか？ミトリートラインの。リトリートね、リトリート。リトリートラインの。うん。右側？ちょっと右側の。ちょっと右側。リトリートラインの、こっち側？ちょっとこっち側。こっち側です。あ、手で言われてもちょっとわからんね。僕から見れば左です。じゃあニア側、こっち側ってこと？はい。ああ。どうしてちょっとこっち側に立つ？まあ、うん、真ん中で、うん、まあ、まあ、左にボールが寄っているから。左にボールが寄ってるから、ちょっと左側に立つ。はい。はい。他に何か意見がある人？カズヤが言うようにポジションはここでいいと思います。僕もちょっとニア寄りに立つ。どうしてじゃあニア寄りなんでしょうかっていう補足ができる人。まあ大体2つです。2つ。大体2つ。もっと大きく分けたらまあ3つ4つあるんですけど。こう体がまっすぐ向かってるパターンと体が横を向いてるパターン、この大体2つです。じゃあまずまっすぐのシュート、こういうシュートを打ってくるが、打たれるときはこうシュートコースありますよね。こういうこのシュートコースの中に入ってくるので基本的に、正対します。正対、この人の人に向かってま正対して、この最短距離で、まあ、俗に言う斜め前にプレーしようねとか真横にプレーして最短距離で止めるやつです。じゃあ例えば真ん中のこの位置からのパワーシュート、体向き正対してるのでまっすぐのシュートが飛んでくるとき、まあ、シュートコースこうピーって引っ張りますよね。で前後のポジションは、まあ、専門的に言うとアングルを狭めるってことですね。アングルっていうのはこのシュートコースのことです。シュートコースは前に出れば
出るだけどんどん幅近くなりますよね。ただできる限りなんですよ、前に出るのは。何が考えられる？じゃあ危険度が高いっていうのはどこだと思いますか？この距離が近いで、この距離は遠く感じるんですけど、ゴールラインと距離が近いんで、これは危険度が高いです。はい、危ない。危険度が高いのってどういうとこですか？危険度が高いのは、中央、アブドーク。なんでね、体がちょっと開いてたりとかしたら、そういうところを守らないといけなくなるんで。っていう話です。OK ですか？ここまで OK ですか？もう一回、これを踏まえた上で、もう一回さっきの動画を見てみましょうか。なんで整体しないといけないと思った？整体しないと、うん、ボールに対応できない。おう、これ危ない位置ですか？危なくない位置ですか？危ない。危ないよね。どうして？ゴールに近いから。お、ゴールとの、そうですね、ゴールとの距離が近いので、ポジションはどうしないといけないんでしたっけ？そのできる限りっていうのが、まあ、頭上を越されなかったりとか、ゴールを開けないくらい前に出るってことです。で、まあここで言うと、もう若干もう一歩ぐらい前に出ていいのかなって。そのポジションにいつ入るかっていうことの方が僕は大事だと思ってて、それをちょっと遡ってみますね。遡りすぎた。はい、ここってまだ危険度高くないですよね。外だし、シュートコースアングル狭いし、で、まあゴールとの距離も遠いので、移動はしてるんですけど、まあ整体ができてないので、まあ止めれなかった。どうでしたか？納得できましたか？ここまでで何か質問がある人は。はい、では、お疲れ様でした。まあ、とても、何時間？ちょっと1時間、はい、でしたね。ちょっと簡単のようで、ちょっと濃い感じなレクチャーだったと思いますが、なければ、各自、退会してください。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。